壊しました。敵のまま必ずやる。勝者と運命を出し二方向から攻めます。張豪は運命を、反抗と制裁は勝者を守ります。承知しました。勝者を守り新創城まで進めます。その感じ忘れない。歓喜に来た。それを無謀というのだ。観光生徒に帰ったらあれをやろう。桃の木の下で兄弟の誓い。ああ、よし決まりだな。さあ早くこの戦を終わらせよう。兵器など持ってきても無駄よ。奴らを城に近づけるな。敵の動きは想定の範囲内です。こちらも兵器で対抗しましょう。兵器を使っての消耗戦か。武器庫を開け。兵器を補充しつつ戦うのだ。敵の兵器補充を繰り返しているのか。それならまず武器庫を攻めなければ。上昇、地下通路が完成したとの報が届きました。わかりました。では分かりましょう。敵の目を引きつつ裏から武器庫を叩きます。あなたは裏から侵入してください。敵の武器庫を叩き兵器の補充を断つのです。力、武器庫に行き敵兵器の補充を断つ。皆のためにも急がなくては。力を。どうにもならん。これが上昇の言っていた場所。ここから中に侵入できるはずだ。お前、そこで何をしている。このわしが討ち取ってくれる。おい、こっちに職軍がいるぞ。兵を回してくれ。まだ奴らは諦めんか。残りの兵も出動せよ。一気に押しつぶせ。援軍を呼ばれたか。強行して先を急ぐしかない。しぶとい奴らよ。誰か奴らの息の根を止めてやれ。よし、武器庫は制圧した。これで皆も進むことができる。報告、敵武器庫制圧完了とのことです。別動隊うまくやってくれたようですね。では兵器を進めましょう。はっ、承知しました。上昇、
力を持っていますね。ご助勢くださるか。このご恩は策にてお返ししますぞ。気は熟しました。皆さん城内に攻めましょう。はっ、皆進め。城内の敵を打ち倒すのだ。この陳倉城の守りが破られるなんて。引け引け。なんだろうな、嫌な感じがするぜ。出るしかないか。なぜこんなところに。これではこちらの策が。敵将が中にいるだと。どこから入ってきた。策、嫌な感じの正体はこいつらと。こっちから来てよかったぜ。なんとも勇ましき戦ぶり。よし、これで安心して先へ進めるな。ずいぶんと野暮な戦ぶりですね。この私が戦の美学を教えてあげます。ここだ。妙な敵だな。強い警戒しておかなければ。力、陳倉は制圧した。私たちの勝利だ。ああ、やったな観光。さあ帰ったら桃園の誓いだぜ。兄、嬉しそうね。